はい、さっき迷ってる人に道案内をしたんです。そうしたら助かったよってお礼を言われました。なんだかちょっとだけヒーローになったみたいです。プロデューサーさんもそう思いますか？私も少しずつヒーローに近づけたら嬉しいです。誰にでも優しいのがヒーローですよね。やっぱり困った人は放っておけません。ありがとうございます。あ、でも可愛いってことはまだヒーローっぽくないのかな。学校で折り紙が流行ってるんです。それで何か新しい折り方はないかなって考えてました。わあ、折り方を変えただけで紙飛行機ってこんなに飛ぶんですね。すごいです。今度学校で友達に自慢しちゃいます。はずきさんは器用だからすごい折り方を知ってそうです。よーし、早速聞きに行ってきます。お家とか鶴とかです。でも友達はもっと難しいのも折れるんです。もっと練習しないと。ヒーローも怪人もアクションが激しくて戦闘がすごかったんです。思い出しただけで体を動かしたくなっちゃいます。プロデューサーさんも見たいですか？それなら私録画してますから今度持ってきますね。だから朝のテレビチェックは欠かせません。あ、プロデューサーさんはあんまり興味なかったですか？プロデューサーさん、さっき道で四つ葉のクローバーを見つけたんです。なんだかいいことがありそうです。プロデューサーさんも楽しみにしててください。アイドルのお仕事、毎日すごく楽しいのにさらにいいことがあるなんてとっても嬉しいです。わあ、いつ来るかドキドキしちゃいます。いいこといつあるかな。楽しみです。この間スタッフさんに高校生って勘違いされちゃいました。私ってそんなに大人の人みたいなんでしょうか？プロデューサーさんは
どう思います？はい、カホはしっかりしてるねってお父さんとお母さんにもよく言われます。私もプロデューサーさんやみんなみたいなすごい大人に近づけたら嬉しいです。そうなんです、お話しすると気づいてもらえるんですけど、やっぱりまだ大人の人には遠いですよね。大人の人はみんなすごいから、私もそうなりたいなって思います。見た目はそう見えるかもですけど、私まだ知らないこともいっぱいありますし、まだまだ大人は遠そうです。あのプロデューサーさんっていつも忙しそうですよね。そうだ、私がお手伝いします。できることがあったら言ってください。了解です、任せてください。あ、これ私のお仕事ですね。しっかりチェックしてお仕事頑張ります。そっか、自分のお仕事を頑張る方が大事ですよね。わかりました、プロデューサーさんのためにも私アイドル頑張ります。戦うためのエネルギーチャージですね。わかりました、でも私にできることがあったら何でも言ってください。プロデューサーさん、相談があるんです。
私、牛乳がどうしても苦手なんです。強くなるために飲まなくちゃって思うんですけど。果物を牛乳に。あー、それなら美味しく飲めそうです。やっぱりプロデューサーさんはすごいです。私、いろいろ試してみます。高級。高いものだとやっぱり美味しいんでしょうか。今度探して飲んでみます。そっか、栄養が一緒なら大丈夫ですよね。でも苦手なものは克服したいなって思います。この前、ジャングルの奥地を大探検って番組に出てた冒険家の人がすっごいかっこよかったんです。プロデューサーさん、私もあんな風に冒険がしてみたいです。わーい、ありがとうございます。はい、今から楽しみです。お仕事が来たら冒険しちゃいますね。そう見えますか。大変なこともあるかもですけど、私も困難を乗り越えてみたいです。困難を乗り越えてこそ達成感がある、冒険家の人が言ってました。でもプロデューサーさんがそう言うなら私にはまだ早いのかな。プロデューサーさん、大変です。ここに来る途中で空に光る何かを見たんです。あれは何だったんでしょうか。プロデューサーさんもそう思いますか。ヒーローは町の平和を守るためパトロールをするんです。人知れずみんなを守るヒーローはかっこいいです。私もヒーローみたいに頑張らなくちゃ。地球を侵略しに来た宇宙人でしょうか。私がヒーローとして地球を守らないと。そうかもしれません。でもあの動きは飛行機じゃなかったような。
場所の中だと走れないですよね。はい、私がこれまでヒーローからもらってきた勇気を見てくれる人みんなにもあげたいなって思ってるんです。どうやったらいいかっていろいろ考えてるんですけど、やっぱりヒーローみたいになるのは難しいなって。わあ、かっこいい言葉ですね。なんだかヒーローみたいです。たゆまぬ努力。プロデューサーさんの言葉を思い出しながらレッスン頑張ります。そうですか。あ、そういえばファンの人にも言われたことがありました。じゃあこれからも頑張っていけばヒーローみたいに勇気をあげられるんですね。確かにヒーローも思いは背中で語るものって言ってました。でもそれで伝わるでしょうか。なんだか難しそうです。おはようございます、プロデューサーさん。はい、ユニットのみんながいつ来てもいいようにいろいろ準備してるんです。プロデューサーさんにそう言ってもらえるととっても嬉しいです。これからもみんなとプロデューサーさんのために頑張ります。これくらいなんてことないです。仲間のみんなが戦いやすくするのもユニットのレッドの使命ですから。あー、そういえばみんなが来るまでまだ時間があります。でもでも遅くなるより早すぎる方がいいですよね。悪に屈しろ、ジャスティス・レッド。お前の負けだ。まだだ。まだ可能性の灯火は消えちゃいない。あー、プロデューサーさんもやってくれるんですか。新たな強敵が。でも正義の可能性は無限大。私このシーンがすっごく好きで何回も見ました。だからプロデューサーさんも同じ風に思ってくれて嬉しいです。はい、ジャスティス5の名シーンを再現してて、あれ、どこまで進んでたっけ。